うわ、超危険やん。何こんなとこ乗り込んできとん。ほんで、この先にも敵がいたりとかします？あ、宝箱。宝箱いっぱいあるんかな、ここ。おー、騎士の剣。いいやん、いいやん。ちょっと待ってね。ということは、今持ってるこの剣をポイッとして、この騎士の剣を、はい、ゲット。お、いい感じじゃね？今ちょっとだいぶいい感じじゃね？ガーディアンナイフでも使おうかな。こっちはなんもない。この上は？樽がある。なんか爆発させれそうかな。ちょっと待って、こっち。よいしょ。はい。なにこれ。あ、入られるだけか。超迷路だね、ここ。あっち側は別に何もないんよね。ふんふん。お、敵がいそうな雰囲気。あれ、いないの？いや、いる。いるぞ。ていていてい。やっぱ武器が変わったから。いい感じ。はい。この辺のもゲットしていかんとね。ガーディアンランス入らね。あれ？こっちのやつはガーディアンランス持ってない？あ、吹っ飛ばしとったんか。これすごくない？立っとるよ。これは？なんかこっちから。あれを動かしてくるのか？どうやって動かしてきたらいいんやろ？こっち？あ、階段がある。そしてこれをちょっと爆破させようか。はい。ん？中身何も入ってなかった？何もなかったっぽいな。えい！ちょ、びっくりする。やめてよ。めっちゃびっくりするやん。あれ敵じゃないよね。あ、あれまたあれや、動かすやつやないん。ねえ。多分、わからんけど。あ、あっこにも宝箱。でもって、ここの扉も開けれるね。ゴールは一体どこなの？私迷子になりそう、こんなところで。古代のコア。この下は多分落ちたらダメなとこ。あの木箱の中に入っとるってことかな？あの、でっかい巨大な玉が。ふんふん。やっぱ動かす系やんね。はい。もうちょっと勢いが。あれ？待ってね。はっ！まだ？てーやー。いや、違う。もうちょっと行って、あれを。超空振りやん。やべ。待ってね。はっ。そう、超えろ。よし。ふう。これで、あれ、あっこ木箱とか置いてなかったっけ？気のせいか。これでここが開いて、そして敵はいないかい？うん、大丈夫っぽいね。曲がり角とかにね、敵おったりするけんね。これは一体どこへ向かっていくんだ？ん？なんか音が聞こえてきた。ここは？ここもなんか天秤。あっこにスイッチがあるね。スイッチを押したら、あっこのが出てくるってことかな。ちょ、待ってね。これ真ん中の方歩いた方がいいんじゃない？この辺。よいしょ。はい。え、なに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 ？え、なに？どういうこと？どういうこと？これは、ん？あそこに爆弾を、あそこに爆弾？ってことか？
ちょっと待って。爆弾、爆弾。あそこに爆弾を仕掛けて、スイッチを押して、で、なんか向こうにシュッ、あ、ダメやん。なんだ、どうやるんだ？はあ。あ、いけるいける。これであと、こう。ダメじゃん。こっちからいける？これで。はっ。ダメだな。やっぱ向こうからじゃないとダメなんかな。はっ。どこ行ったよ。違う方向に。ちょっと待ってね。この辺、この辺からはっ。とりあえずなんか2つとも乗せとこうかな。はっ。あ、転がってった、転がってった。まあ、とりあえずこれで2つ乗せといて、うん、葉っぱが、あー下に下に、なんだ、どうやるんだよ。ここ別にずっと乗っとったら動くとかいうわけじゃない。こっち側に乗ったら関係ないな。これ、あ、あ、これで、これでもう延々と動くようになったわけやけん。この勢いで、はっ、もうちょっとか。はっ、ダメじゃん。もうちょっと先に来た時にってことかな。遅っ。こういうこと？あれ？ちょ、待って。え？どうだ？ち、違う、なんかちょっとね、時差があるんよね。ちょっと遠くに飛ばんといかんのよね、これ。もうちょっと先に来たところってあれに多分乗らんといかんのやけど、むず、タイミングむず。こう落ちてくんよね。落ちていったらダメなんだよ。これ一旦ビタロックで止めて威力を増大させるとかいうことは、あ、でも向こう側からやらんかったら意味ないんか。難しいんですけど。はっ、はい、遅い。この反動で多分向こうに飛ばんといかんけんさ。ほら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 、あとちょっとやろ。あれ、もうちょっとや、あとちょっとのタイミング。くそ、これこのスイッチだけでできるんよね。ちょっと疑問に思ったんやけど、このスイッチだけでできるんですよね。このスイッチで吹っ飛ばした後のビタロックとかじゃないよね。
難しいな。難しいな。これで今ので止めれたらよかったんじゃないの。これでさ、ほらこういう感じでどう。おっしゃ、いった。あー、やっと、ふうふう、どんだけかかったんだ今んとこで。あ、ここさっき外から見えとったとこよね。でもってこれさ、爆弾で爆発できる。違う。はっ。んで？あ、宝箱や。お、銀ルピー、いいね。そして次に。ほうほう。え？なに？これはどうしたらいいの？多分これを動かしていって、あっこうやるんやけど。爆弾では吹き飛ばない。ということ、ビタロック？あ、ビタロックっぽいね。しかしあれだよ、そこのさ、岩邪魔でしょこれ。あ、のいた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 。よし、これで、これであとまた同じことをすればいける。でもってこれガーディアンナイフ壊れたとして、そこにガーディアンランスあるけんね。いけ、イエーイ。とりあえずそこのガーディアンランス2本取っとこう。はい、武器回収。だいぶ弱くなったけど、10ほど弱くなったんかな。まあしょうがない。まだゴールじゃないの。あの赤い光は一体何？これ。うお、なんだなんだなんだ。え、なに、何が起こった。え、お、なにこれ。え、待って待って待って、なにこれ。はあ、なるほど、これで上に上がるのか。あ、なに、そこにゴールがあるんだけどさ、そこの、ちょっと今すげえ鳥肌立った。すげえ鳥肌立った。あれは裏から？ん？裏から入るのかこれは。ちょっと待って、もう一回。一旦ちょっとあの宝箱を開けに行きたいから、こう、よいしょ。あ、裏から普通に入れそうやね。なるほど、なるほど。ダイヤモンド。へぇ。ハイラルで取れる中では最も貴重な鉱石。美しい輝きは古来より人々の心を捉え、大変な高価で取引されてきた。高価じゃない。大変な高値で取引されてきた。なるほど、なるほど。そういう感じ。よし、じゃあこれであとはゴールすればよろしいだけね。ふぅ、たどり着いたよー。長かった。非常に長かった。迷路は苦手です。試練を克服され、よくぞここまで。あなた様こそ、孫をことなき勇者。今こそ、女神ハーリアンナにおいて、克服の証を授けましょう。これで何個目やっけ？ 8 個目？もう2つ分ぐらい何かしら増やせる？お、8個。やったね。これで我が役目は終わる。女神ハイリアンカウがあらんことを。
ありがとう。もう名前も忘れたけど。ふう。誰さんやった？全然名前が出てこないね。まあ、とりあえず次はあっちの塔を目指していこうかな。え？ガーディアンじゃね？やっぱこれハイラル城の、ハイラル城にめっちゃ近いとこやんね、ここ。うわ、超危険やん。何こんなとこ乗り込んできとん。そりゃ、早い段階やけんって。こんな感じだから近づいてなかったんじゃないの、私。これさ、途中から、こういう高いところからさ、パラセールで滑空して、塔の途中あたりに、たどり着けんのかな。あ、なんか、お、え、これ女神像じゃない？え、違う？女神像よね、これ。なんか超不気味なんですけど。あれ？女神像じゃない。あ、これあれか。よいしょ。リンゴを、はい。ここに、手に持つ。そして、ここに置けばいいんかな。ん？はい。出た！うわ、見つかった！ありがとう、コログの実。またねー。ってことで、リンゴは回収していくよ。なんかめっちゃ声聞こえてない？牛？牛かい？この高いところから、ガーディアンは？あれか。さあ、あいつがあっちにおる間に、え、待って、あそこ！やばくね？私なんかやばいとこ向かってね、大丈夫？ほらはー、絶対あかんとこやん。うわ、びっくりした、ありがとうミファ。ありがとうミファはいいんやけど、平原の塔行けます？登れます？ここ登れたら結構な感じになると思うけど。めっちゃ狙われてるよ。ですよね。ですよね。ここ近づいちゃあかんとこですよね。はいはい。え、なんなの？やっつけれるの？こいつ。え、なに？こいつやっつけれるの？あぶねえ。え、てかさ、こいつさ、なに？ビタロックで止めれたりとかする？ちょ、待って、はい。え、止めれねえわ。でもさ、なんかさ、なんかすげえ攻撃できてない？腕？腕を引きちぎれるのか。でもなんか超狙われるんだな、これ。なんかね、すげえ勢いで妖精なくなってる、今。うわ、超危険、超危険、助けてー。この塔は、とりあえず今んとこ近づいちゃダメだ。この塔は近づいちゃダメだ。私、妖精まだいた？あれだな、ちょっと妖精取りに行こうか。妖精取りに、ほら、多分ないやん、もう。あぶねえ、そりゃ最初の段階やけんって近づいてないわ、私。多分今の段階じゃまだ行っちゃいけんとこやろ、これ。あ、でもほら見て、ガーディアンの体力半分減らせとる。すげくね？これ、いけるんじゃね？とか思いよったらいけんかったりするんよね。この辺さ、またなんか取れるんやない？瓦礫みたいな。ほら、古代のネジ。なんか何匹もおったよね。
危ないな、近づくのやめとくか。でも体力半分減らせた。なるほど。これミファーの祈りっていうのは、なんか結構時間が経ったら回復する感じなんかな。とりあえずここは近づいちゃダメなところっていうことが分かった。はい、ということで、じゃ今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。